ゲートを撃たなきゃいけない。大砲を使って門を破壊。あ、全然読んでなかった。これか。やばい、もう弾がないじゃないですか。あれ、あ、敵が来てる。いるじゃないですか。あ、カッシュね、おら。もしかしてずっと出てくるのかな。出てこなくていいよ。私はキャプテンフリントの船で反乱を先導したのかもしれません。だとしたらフリントの手下たちから目の敵にされていることも説明がつきます。そうでしょう。寒い。はい。おー、鳥が、あそこにいたな。あいつを、おお、やられてますね。見つかった。お、やった、鳥が倒してくれた。ありがとう、鳥さん。ほら、海に入っとけよ。ほら、あ、自分も鳥に狙われるってことか。やべやべ。なんか回復薬ないのか。とりあえずちょっと出ましょうとか。そうだな。あ、てめえら死ねやな。この銃最高だな。あ、どこにいる。あっちか。気持ちいいなあ。後でとりあえず、よし、ちょっと回復薬ないかな。また
らない。よし、昨日より調子いいぞ。やべ、また回復ギャグないかな。回復が、お前まだ生きてんのかよ、もう死んでくれよ。敵ですね、この銃があれば。あ、やべ、あーやべ、勝手に死んでくれた。回復薬がないとやばいな。実況が全然できてないですね、すいません。ちょっとゲームにハマってるというか、集中してきちゃってるんであれなんですけど、そうなんですよ、実はですね、自分そのゲーム、今日このゲームの実況以外にもですね、今日発売のですね、ジスオーナードっていうゲームをさっき1時間ぐらいレビューしてまして、レビューというか、まあ、実況プレイしてまして、でその時にも言ったんですけど、ゲームをですね、あんまクリアできない人なんですよね。やるのは好きなんですけど、すごいね、悪い癖なんですよ。だから本当はこのボーダーランドもクリアしないで実況だけして1時間ぐらいでやめようかなと思ってたんですけど、皆さんのですね、優しいコメント等を読みまして、やっぱりちょっとクリアしてみようかなって今思ってます。だからどれぐらいかかるかわかんないんですけど、とりあえず毎日やるつもりなので、ぜひ応援の方よろしくお願いします。そうですね、これどれぐらいでクリアできるかご存知の方っていますかね。参考まででもいいので、ボーダーランズ1どれぐらいでクリアできたのかとか教えていただけると助かります。まあ自分多分30時間ぐらいじゃないのかななんて思ってるんですけど、大体こういうゲームって、まあ RPG は大体30時間ぐらいですよね。ファイナルファンタジー13をプレステでやった時は合計で80時間やってましたかね。アホじゃないのって言われました、嫁に。確かに80時間もあればいろんなことできたなって思うんですけど、ね、でも FF1 も子供の時からファンなんで、もう出たらやるしかないんですよね。食らうのかやってる間も。
FF、 そうですね、 FF はやばい。ないのか、やばい。うわ、死にたくない、死にたくないよ。あー死んだ。調子乗って話してるから死んだ。どっからだ。あー、こっからか。よかった。てかあいつを爆発させれば。銃って、あ、いいのか、よかった。爆破させておけば爆発しないのか。あ、これじゃなくて、スナイパーを使いたいんですけど。おお、最悪やん。もうダメだ。しまった。